越谷、新越谷です。The next station is 新越谷。Please change it for the JR 武蔵野 line. 新越谷中は右側の車両に立ちの様のお客様がお乗りください。ご乗車ありがとうございました。まもなく新越谷、新越谷です。JR 武蔵野線南浦和府中本町方面、新松戸、西船橋方面ご利用のお客様はお乗り換えです。お忘れ物ございませんようお気をつけください。この電車は区間19浅草行きです。新越谷の次は草加に停まります。途中の蒲生、新田、松原団地は止まりません。